どうも皆さんこんにちは、渡辺です。今日はですね、また新しいグッズをゲットしてきました。こちら前髪クリップです。で、あのセリアでちょっと買ってきたんですけど、こう前髪をこう丸くするのとか、こうちょっと流すのとかで結構これを挟むだけでできるっていう、簡単にできるっていうクリップらしくて、まあ、ちょっとまだ使ったことないんですけど、これの使い方だったりとかをちょっと検証していきたいと思いますので、前髪のスタイリングにお悩みの方、よかったら参考にしてみてください。それでは動画を始めていきます。前髪以外の髪の毛ですねをダカールで留めておきます。次に前髪を取り分けてしっかりと溶かしておきます。次にクリップをつけていきます。だいたい今なんかこの中間ぐらいからこう丸みが出ると可愛いかなと思いますので、その中間あたりにクリップを挟みます。横から見た感じです。中間ぐらいに挟んで、毛先が少し逃げてる状態になりますね。次にドライヤーを当てていきます。次に冷風を当てます。結構まあ当てた状態なんですけど、そのままこういう風に手で持たずに、そのままの状態でドライヤー当てると結構こう崩れやすいかもしれないんで、まあ、できるだけ持つ方がいいかもしれないですね。ではこれで外していきます。ほんのり丸みが出てる状態になってるかなと思います。これが外した状態です。ちょっと中間に、まあ、あのクリップをつけてたところは丸みが出てるかなと思います。毛先に関してはあんまり巻いてないので、ちょっとストンとした感じですね。こうふんわり感が欲しい場合は結構使えるかなとは思います。はい、こんな感じでちょっと検証してみました。まあ、丸みは全然つくんですけど、こういう風にちょっとカール的にはかなり弱めかなと思います。なのでこう髪の毛の量が多い方だったり太い方は結構やっぱりカールつきづらいんで難しいかなと思います。猫毛とか、あの髪の毛が柔らかい方はちょっとあとは軽くつくかなと思うんですけど、多分持ち的には結構弱いかなと僕的には思います。やっぱしっかりとやるんであれば、まあ、こっちのこう USB のシュガーロールか、この前髪カーラーを挟んでやるやつの方がスタイリング的にはやりやすいかなと思うので、まあ、ちょっとこうふわっとしたい方とかだったら結構これは使えるんですけど、まあ、1日持つかどうかはちょっと難しいかなとは思うので、まあ、これちょっと使ってみようかなと思う方、よかったらまあこれで参考にしてみてください。今日はまた最後まで見ていただいてありがとうございました。さよなら。